車やバイク移動が多い人にとってガソリン代は大きな出費。価格変動が大きいだけに、いつまた高騰するかヒヤヒヤしている人もいるのではないだろうか。今回はそんなガソリン価格についてのスレを紹介する。まずはじめに、1リットルあたりの内訳を見ていこう。現在のガソリン価格の内訳、えぐすぎる。JAF は、ガソリン価格の内訳も提示している。ガソリン1リットル、185.6 円税込みの場合、ガソリン自体の価格、114.9 円、本来の税率分のガソリン税、28.7 円、上乗せ税率分のガソリン税、25.1 円、消費税 10%、16.9 円。ソース。2023年8月、JAF、日本自動車連盟は政府に向けてガソリン価格高騰への対策を求める声明を発表した。一致の内訳もこの声明の中で提示されたものだ。ガソリン税2つ載ってるけどこれミスでしょ。イエスようです。内訳には本来の税率と上乗せ税率という2種類の課税項目が書かれている。上乗せ税率とは、1970年代に道路整備の財源のため導入された。暫定税率が現在までなし崩し的に続いているものだ。ガソリン価格が一定の基準を超えた場合上乗せ分の課税を停止する。トリガー条項という制度が一時導入されたが、東日本大震災後に復興の財源確保のためという名目で凍結されている。この条項を復活させる議論もあったが、あまり話は進んでいないようだ。税に税かけんな。これ毎度言われてるけどなんで二重課税やめへんの？ガソリンの消費税は、ガソリンそのものの価格ではなくガソリン税を含めた金額に対して課せられている。これが二重課税だと言われ疑問視されているのだ。JAF も声明の中で上乗せ税率と二重課税を廃止するよう政府に要請している。税金増えるからに決まってんだろ。中抜きできなくなるから。サンキューゴッド自民。税金&税金。税に税かかってて草。中抜きジャパン。ガソリンだけ消費税対象外にしただけでも支持率上がりそう。消費税って元のガソリン代にかかるわけではないんや。これ払ってる国民ばちゃん。消費税ってかける順番変なんやな。せめて本体分の価格だけにかけるべきやな。上がった分ほぼ税金で草。いや笑えない。政府、嫌なら EV 買え、なお電気料金。ガソリン自体の価格だけで昔の金額超えてるやん。タバコ税とか酒税は消費税かかってないんだよね。いやかかってるぞ。ガソリンと同じく、酒、タバコも税金を含めた金額に対して消費税がかかっている。原付満タン入れたら700円ぐらいしたぞ。むしろガソリン自体の価格の高さに引くわ。これ叩いてるやつ多いけど酒税やタバコ税も20やん。なんでそっちは叩かないの？そいつら非公品じゃん。酒もタバコもやらんしどうでもええ。わいは嫌な思いしてないから。じゃあガソリンも必需品じゃないからええやろ。ガソリン代上がったら日用品や食料品の値段も上がるやん。ガソリンは原油から作られているため、基本的にガソリン価格と原油、石油価格は連動している。石油はガソリン以外にも身の回りのあらゆるところで使われているので、ガソリン価格の高騰は日用品や食料品などの高騰にも関わってくる。メガネ、まだ余地があるのでは？飛行機の燃油サーチャージなんとかならんか。これ UCC の時代来るで。国民は甘やかしちゃいけないから。リッター80円時代って本体40円くらいだったんか。地方、弊社、未だ240円ぐらいで交通費計算してる。赤字なんやが。補助金じゃなくてそもそも税金なくせばええやん。バ、なのか自民党って。お前らじゃなくお友達を助けるためだぞ。税金取ることしか考えてないのくさ。露骨すぎる。税金取って補助金。最初から税金取らなければいいのでは？日本って地味に重税国家だよね。結局補助金も税金やし税金で税金を補ってるだけで草。けどガソリン減税したら買い控えが起こるんだよね。岸田様理論だと補助金を入れる前に買い控えが起こるから補助金もやめた方がいいのでは？でも原価率6割って考えるとようやってね。飲食店は4割くらいなのに、原価率6割ちゃうやろ。税抜き価格が税込み価格の6割なんや。トリガーなんちゃら早く発動させろよ。次のレスではヨーロッパ諸国のガソリン価格を紹介している。2022年6月のニュース記事からの情報だ。イギリス、ガソリン、311.2 円パーリットル、2.176 ユーロ、パーリットル、軽油、324.6 円パーリットル、2.270 ユーロパーリットル、フランス、ガソリン、298.2 円パーリットル、2.085 ユーロパーリットル、軽油、305.2 円パーリットル、2.134 ユーロパーリットル、ドイツ、ガソリン、270.7 円パーリットル、1.893 ユーロパーリットル、軽油、293.7 円パーリットル、2.054 ユーロパーリットル、イタリア、ガソリン、294.4 円パーリットル、2.059 ユーロパーリットル、
軽油 289.7 円パーリットル、 2.026 ユーロパーリットル。はい、これが現実ね。自民党に感謝しろよお前ら。ありがとう自民党。有能、やっぱ岸田はようやっとるな。なーにゃ、日本って全然マシなんじゃん。ちょんもめんに騙されるところだったわ。海外に比べたら全然日本の方がいいってことか。ヨーロッパでは日本よりガソリンが高い国も多いようだが、世界的に見ると日本はだいたい中間くらいだ。ガソリンの販売価格には税金も含まれているので、全体的に物価が高い国はガソリンも高い傾向にある。またベネズエラやイランなど産油国の多くはやはりガソリン価格も安くなっている。昨日入れたらレギュラーで190超えてたんだが、生産機のとこに置いてる誰でも使えるクーポン使って188円。海外と比べられても他の条件違うしさすがにこの値段はきついよ。政府は結局塩対応だもんな。それにしても物価も税金も高いだろう？マジで暴動起きんの不思議なレベルや。先月でこれ、もう終わりや。この悲壮感あふれる言葉とともにガソリン代のスクショ画像が貼られた。2023年8月分の請求額は 27,885 円。ガソリン代だけでこれだけかかるとかなり痛い。だけ、根本的な問題は税金によって行われていることを実感できないことだよな。それだけ私腹肥やされてるという不信につながる。ど田舎だから昨日も170円くらいで入れたよ。でも6月から15円くらい上がっとる。170円台のとこやないとガソリン入れられんわ。国民を、より貧しく、苦しく。美しい国だね。でもガソリンリッター185円って自販機でミネラルウォーター1リットル買うより安いよな。これ水よりガソリン飲んだ方が実は経済的ってことよな。自民党さんのおかげですわほんま。岸田、ガソリン代が高い。補助金で利権にばらまきチャンスだ。これようやってるよな。道路ガタガタになって良いから安くしろや。急にエコ運転するやつ。税金の割合高いだろう。これはもう一度ガソリン値下げ対決戦やろ。かつてガソリン税暫定税率廃止を目的に国会議員で結成されたガソリン値下げ隊。今はすっかり姿を消し、ガソリン税に関する議論もあまり目立ってはいない。今後減税に向かうことはあるのだろうか。次のスレはある政策についての話題だ。地方、政府、走行距離税の導入検討。はじめに2022年10月の記事が貼られているので内容をまとめる。政府は電気自動車、EV の普及を見据え走行距離課税の導入を議論している。燃費性能の向上などによりガソリン税の減収が続き、新たな財源確保のためだという。ただこれは課題も多く、実際に導入される目処は立っていないようだ。これ以上地方民から絞り取るのやめや。重量税と二重課税やろ。みんな、財源が足りないんや。車持ちの金持ちには我慢してもらわないと困るんや。電車と新幹線にも税金かけろよ。そもそも運賃がそれやろ。運賃収入で補正やるわけで。同様にして自動車税で道路メンテしてるんやで。税制調査会ってマジで何が仕事なんや。増税するだけの機関なら解散しろや。普及目指すなら減税やろ。物流偉いことならんか。運送量終わるやんけ。ほなガソリン税は撤廃な。もしガソリン税は変わらずさらに走行税を課されると、物流業界の負担は相当大きくなる。そして配送量を上げるしかなくなった場合、結果として全体的な物価高騰につながる可能性も出てくる。さすがにこれは冗談やろ。やるなら車に記録装置積まないとあかんやろ。税取るための機械に税使うとかアホくさ。車検の時に前の車検からの差し引きでかける案とか見たぞ。メーター改ざんするだけやん。これからは自転車にしとくか。みんな自動車乗らなくなったら自転車に課税するやろな。道路の維持のためって書いてあるやん。さすがに必要な税金やろこれは。要するに所有せずカーシェアで乗り回すのが勝ち組ってこと？カーシェアやレンタカーも軒並み値上げされそうな予感。やっと動き出したか。国葬以来の迅速な決断と実行じゃないか。うおうおう、俺たちの騎士だ。これマジで山神どころの話にならんやろ。まあ1キロ1円くらいならギリ許したるわ。これが江戸仕草ですか。それがガソリン税なのでは？これじゃあ地方創生じゃなくて地方増税じゃねえか。移動そのものに税金かければいいのでは？スマホプラスマイナンバーでなんとでもなるやろ。国民一人一人に GPS マイクロチップ埋め込めば移動税ウハウハやん。新幹線通勤リーマンからがっぽりいける。これガソリン駆動にも併用する気なんか？ええけど EV だけにしろよ。どこかにしわ寄せが行くとは思ってたけど通勤に使ってる田舎終わるやん。終わるのはトラックの物流に頼ってるとかやで。関東の食料自給率は 2%。100% 超過してる北海道新潟東北からの食料輸送止まったら北斗の県の世界になるから。くさ。ちなみに日本と比較されてるアルゼンチンは食料自給率 250% だから日本とは全然違う。アルゼンチンは売るほど食い物作ってるから。日本は先進国でダントツ自給率最下位。
みんなで EV つくつく乗ろうや。年間4万キロ走っとるわい、坊。三公七民目指すんか。逆ちゃうか。三公七民とは江戸時代に施行されていた、収穫の3割を領主、7割を農民の所得とする税法のことだ。財政の状況により五公五民になるなど移り変わっていったようだが、増税が続く現代は今後公の比率ばかり増えていくのだろうか。次はある時期 SNS で出回ったという画像が貼られている。車に関わることは何でも税金を取られる。国民の心の叫びだ。絶対トヨタがもう反発するから無理ぞ。メーターいじくり師の仕事が増えるな。みんないじくるやろ。中古車市場めちゃくちゃになりそう。そんなもん通信義務化にして測るに決まってるやろ。通過車なんて生活必需品なんやからこれ以上税金上げるのやめろや。消費者か?2000年代になってから下がった税金って法人税くらい?ゴルフ利用税高は下がったぞ。くさ。これマジ?上級向けの減税やん。ゴルフ場利用税は地方税の一つで、ゴルフ場利用者が都道府県に対して支払うものだ。その課税金額はゴルフ場の規模や整備状況により変わってくる。行政やゴルフ場ごとに運用が異なるため、何らかの理由により税額が下がったゴルフ場もあるのかもしれない。次のレスでは安倍元総理が映ったニュース画面が貼られている。一人の人だけに富が集まる、あるいは無法者が得をする状態を作ってはなりません。と発言している場面だ。こういう国民のこと考えられる人に総理になってもらいたいわね。物流行ったら都心終わりじゃね。中世の農民ばりに税にめられとる。とりあえずボリス・ジョンソンのありがたい言葉置いとくぞ。イギリスのジョンソン元首相の発言の一部を紹介する。自分の後継者への助言として、可能な限りの減税と規制緩和で、英国をさらに最高の投資先、移住先にすること。私は財務省が大好きだがずっと財務省の言うことを聞いていたら、環状道路25号線もドーバー海峡トンネルもできなかった。最後にはそして全員に感謝します。またなベイビー、と締めくくっている。これは首相として最後の答弁に立った時の言葉である。そして最後のベイビーは映画ターミネーターのセリフだ。地獄で会おうぜ、ベイビー定期。地方に住んだら罰金爆弾。地方にインフラ整えるのコスパ悪すぎやし、そんな車必須な過疎地に住んでる方が悪いとは思わんのか?ほんこれ、農林業関係者でもないのに地方都市ですらないところに住むなんて贅沢でしかない。当たり前やろ、地方なんか税金こじきしてるだけなんやから、嫌なら都会に引っ越せよこじき。頭悪そうなやつおるやん。おもれいなこいつ。一極集中してくれた方が国会議員は儲かるもんな。国防上一極集中はあかんやろ。ベッド税とかもええと思うけど。わいは。これはチャリの勝利になるね。すでにドイツは車売れば自転車購入資金30万やるよとなってる。ドイツも車が主要産業やろ何しとんねん。スマホ使用税とか導入されそう。マジで車買うやつ消滅しそう。走行税は車を持つ人からの税収が減ることを見越してのものだが、新たに課税を増やすことでますます車を持つ人が減る悪循環に陥るのではという懸念の声もある。いやこれ反対してる奴は煽り抜きにどうやって老朽化するインフラを維持する気や?何もしなくても悪化する一方やで。それとも反対だけしておいて何か起きてから知らんぷりのつもりか?ここではインフラ修繕に関する資料がいくつか貼られた。修繕が必要なインフラや建設後50年経過する建造物の割合、損傷しているトンネルや橋などが確認できる。中には緊急を要するものもあり、税金が必要な場面も数多くあることがわかる。都内でも修繕追いついてない道だとひび割れしまくりで白線消えかかったりしてるもんな。なら歳出からインフラの割合増やせばええだけやろがボケ。そのためのお金は今まで散々払ってきたぜ。逆走行距離税ならええんちゃう。走行距離少ないほど負担を大きくすれば地方の負担は増えんやろ。昔は維持できてたんやし今の国が無能なだけちゃう。単に労働人口と自治体の財源が減ってるだけや。有能無能というか単に時代の流れとしか言えねえ。東京五輪でインフラ直すとか言ってたけどどうなったんや?東京はそこそこ進んだ部分はある。例えば、小水とか、首都高やなんかと空港周りのインフラ全般やね。結局このスレ506が答えやないの。増税を受け入れるか人命軽視で行くかって話やろ。まず年末帳尻合わせの工事をダメなとこにやらえんや。せめてコンパクトしてでも実現してからええや。車の異常性がよくわかるのがこの画像なんよな。一時期ツイッターでバズってたやつ。ここで貼られている画像は、同じ人数で乗用車と路線バスを使用した場合の道路占有面積を比較したもの。当たり前といえば当たり前だが、乗用車が道路いっぱいに詰まっているのに対しバスの方はガラガラだ。で、この一番左みたいになるから延々と道路拡張工事してるのが日本の田舎。議員税はないんですか?数年前からやる言うてた気がするが本腰入れるんか。物流崩壊不可避。まあ僻地にも届けてた今までがようやってたとも思うけどな。運輸
とか交通は例外やろ当然。飛脚でもやれってか。飛脚税作るぞ。2050年の日本らしい。道いっぱいに広がる自転車。車が通る隙間はない。まさかこうなっていくというのか。こうなると次は自転車税化されてるやろうけどな。ほとんどバイク通勤やけどそろそろ寒すぎてやばいわ。男は黙って徒歩。さすがに頭おかしいだろこれ。これもう膝くりでやろ。EV はガソリン車の 1.5 倍から2倍の重量あるからブレーキとタイヤの消耗くっそいかついで。具体的に言うとウェイトはランクルと同じや。ブレーキは回生ブレーキあるからそこまで痛まんやろ。この辺は深く調べてないからあれやけど車重も大して変わらなかったような気がしたな。そして車種ごとに重量を比較したものがこちら。ありゃ、1920kg、BZ4X、2010kg、モデル3、1890kg、モデル Y、2000kg、サクラ、1100kg、ハリアー、1500kg、プリウス、1350kg、ヤリス、940kg、アルト、750kg。重すぎー。くっそ重くてくさ。これ道路ボロボロなるやろ。2トン超えると機械式駐車場に入らんことあるのが痛いわね。重量税もうちょい増やしたらええんか。今は逆にエコカー減税してるが。重量税増したら増したで結局物流が抜からなぁ。採算と連機量増えて何になるのってレベル。重量は重い。運転してる分には本当にストレスもなく走りやくてメンテ代も安い。でもバッテリー分どうしても重くなる。道路って話になれば重い車が増えると道路は悪くなる。だから EV 車が増えると道路のメンテは代は上がる。走行距離税は EV 車には必要。ただガソリン車はガソリン税あるから取るべきではない。そういう理由ならしゃあないね。再エネやバッテリーの科学技術の進歩は日進月歩やから軽くなるのもそう遠くない未来やろうが。EV にするのはええけど発電所足りるんか？原発増やすぞ。三菱かどっかが新型開発してるはず。次世代型の原子力発電所の開発は実際に進んでいる。三菱重工業が開発の中核になるようだ。せやから補助金出すから太陽光パネルつけろって小池百合子も言うとるやろ。もうさっさと核融合炉作って実用化すればエネルギー問題全部解決して覇権取れるだろ。早くしてくれよ。道民全滅でくさ。そのうち呼吸税とか導入してきそうだなこいつら。走ってませんで押し通せ。自動車産業って国の要なのにアホすぎるわ。マジでやったら車離れ加速するで。走行税はまだ検討段階で、本当に導入されるかもわからない。メリットもデメリットもあり議論が難しいところだが、皆さんはどう感じただろうか。続いては2023年に行われたガソリン価格調査についての話題だ。調査にある方法を取ったことで次々と疑問の声が上がる。司法、会計検査院62億円で博報堂に委託してるガソリン価格調査。市況調査と同じじゃね？ガソリン価格の全数調査、会計検査院が抽出調査と結果が同じと指摘エネルギー庁が62億円で博報堂に委託。ガソリン料金の補助金制度が始まったことを受け、資源エネルギー庁は約62億円かけてガソリンスタンドの小売価格調査を行った。ガソリン価格調査はすでに約2000件を対象に毎週行っているが、それとは別に2万箇所以上への電話や現地訪問をして、この2つの調査を比較したところ、価格の推移がほぼ同じだったことが判明しその必要性が指摘された。資源エネルギー庁は、調査は価格の把握だけでなく補助金の使い道を監視する目的もあると主張している。2万箇所に電話と訪問とか小学生並みの調査方法やな。意味のない調査だよ。何のために全ガソスタに電話と現地訪問で調査したんや。抑止効果ありますかね？サンプリングでよくね。広告代理店は何のためにあるんだ。調査は抑止のためじゃないだろ。全数調査やから、山奥や離島のガソスタも見に行ったという事実。八幡山のあそこだけでええやん。そら経済成長線は。62億円と言ったら万博の輪っかの6分の1やぞ。大阪、関西万博会場のシンボルである、リング状の大屋根。世界最大級の木造建築物であるこの輪っかの建設費は約350億円だという。確かにおよそ6分の1だ。輪っか中止すればあと5回この調査できるんか。お得やね。抑止効果あるわけねえだろ。抑止効果もある。っていうのは的外れやろ。抑止効果のために予算組んでるわけちゃうやろ。その効果が欲しいんであればその目的で予算組んでもう一度やり方も精査しろや。意味わからなかったからこうして追及される分にはまだまともに機能してるやん。普段から何の調査もしてないの？もともとガソリン価格は毎週市況調査でサンプリング調査してる。岸田がなぜか博報堂に委託して全国2万のガソリンスタンドを全数調査してる。だから補助金出してるんだからその分ちゃんと価格下げてるか監視のための調査だろ？サンプリング調査のみで価格抑えられてるかなんてわからないじゃん。大切な税金が。
ツイッターあるんだから高値設定してる店あったら投稿してもらえばええやろ。全国各地旅行したかっただけなんちゃうのこれ。予算審議段階で説明してない後付けはいらんわ。堂々と当初の計画と目的で勝負しろ。全国2万店舗調べるのに62億円かかるの？当たり前でいき。誰もただではやらんのやで。全国2万店舗の価格をおそらく毎週調査しとる。まずは電話する。電話で答えられなかったら現地訪問する。どんな山奥や離島でも。そらいくら金あっても足りんわ。1年間で62億円かけとるから。相当な人数雇ってる。マジで全数調査したの？アホじゃね。全数調査めんどくさい、市況調査の数字丸写しして62億円もろたろ。これ賢いよな。無駄を省くという精神。今の時代そんなことやってたら即バレするわ。Y に1億くれたら1週間で全ガソリンスタンドに電話して聞くわ。国、お金あげたい、企業、お金欲しい、ウィンウィンなのにケチつける方がおかしいよね。こんなもんその地域の主婦やニートに小遣いあって調べさせれば喜んでやるぞ。これ批判するば。って民間に仕事与えて経済潤わせるって考えできないんだね。仕事してねえじゃん。これなら博報堂じゃなくて生活保護の人たちにやってもらったらいいよ。全数調査してるなら閉店したやつとか営業時間とかセルフありとかも Google マップに入力しといてくれんかな。なんで広告代理店が間挟んでんねん。エネオスや昭和シェルとかに聞けや。君アホって言われない？そもそもやるにしても博報堂みたいな高そうな会社に発注するほどの案件じゃないやろこれ。これなんだよな。実際は下請けがもっと安い金額でやってるんやろ。秋葉の CPU とか SSD の価格調査を思い出したわ。あんな感じで人海戦術でやる意味あんのかね。毎週秋葉原の PC ショップ数十店舗を自分で回り、PC 関連パーツの価格調査を行ってはブログでレポートしているサハロフ佐藤氏という人物がいる。秋葉の価格調査とはこのことを指しているのではないかと思われる。監視機能は不当に高いスタンドがあれば市民の通報を求めるだけで十分だろ。よう知らんけど税金取ってるんやから、国はガススタの収支知っとるわけやし値段わかるんちゃうんかね。まあ氷山の一角であらゆるところにこういった謎の支出があるんやろね。たかが62億と見せかけて6兆2000億くらい隠れてるかもしれん。本当に無駄ならなくせ。人の手で調べないと温かみがないよね。税金集めるときは機械じみた執念と真面目さ発揮するのに使うときは信じられないほどずさんになるのはなんでなんだよ。どんぶり完了で楽しく使いたいからこそ本気で大量に集めるんやろ。NG 受け業者、青ヶ島のガソスタに電話がかかりません。見に行ってきてよいですか？博報堂全数調査で受注してるのでよし、そら62億円かかりますよ。青ヶ島は伊豆諸島に属する火山島だ。住所は東京都でありながら、人口の少なさやアクセスの困難さから秘境と呼ばれることもある。この島には商店が経営するガソリンスタンドが一つだけ存在する。秘境のガソリンスタンド、現地調査に行くならここだ。もうええやん、文句言うやつは税金払わんで。Y が62円くらい代わりに出すよ。今の時点で記事見て文句言ってるやつの62円余分に払うだけですぐ620万円くらいいきそうやけどよろしくな。調査会社じゃなくてなんで広告代理店なん？そういう部門持ってるんか？日本では人を大量に使いたい案件はとりあえず広告代理店に頼むって構造になってる。そっから下請け&下請けの構造で下々の人に仕事を配るんや。期間内にやってくれる会社人を集めて実施させてその結果を集約してクライアントに報告できるのは実際広告代理店だけや。全国に訪問調査する前提やから、全国にコネがある電博になったんやろな。むしろ電博に委託したいからそういう条件入れるんやろが。自分で払う金額じゃないからしゃあない。エネ庁やっちまったな。市内のガソスタくらいなら Y が調べたるからガソリン永久無料券くれ。Y も青ヶ島行ってガソリン価格見て買える仕事年収2000万したいんおー。電話したり現地に行くのは孫受けくらいのところかも。6時受けの年収300万でも、青ヶ島にガソリン価格見に行くだけの仕事は楽しそう。ガソリン、値段で検索すると最初に出るサイトは？こういうのあると、税金って突然半分になっても多分回るんじゃないかと思う。博報堂、全店調査するのめんどくさい。市況調査の数字を丸写ししたろ。しかもこれまた多重下請け構造なんやろ。青ヶ島村視察は前乗り&後泊で現地を堪能したい。電話で答えてくれないところは現地訪問でチェックするという契約内容や。現地人1万円で雇えば2000万もかからないね。価格コムで調べたら1発やん。全数検査する必要ある？一画で一つでいいよな。下請けに丸投げするし実質働かずにむちゃくちゃ儲かるとか最高だな。そんなもん融資の SNS でやれば一瞬なんじゃないの。まず全てをチェックする必要があるのか。中抜きがはかどるねー。電通、チェックが間違いないかの再チェックも必要じゃない？
競合他社がやるなら安心やな。税金ってほんま無駄なことにしか使われてないんやな。インフラとか防災の予算は削られまくるのにもう終わりだねこの国。じゃあ増税で増えた税金何に使えばいいんだよ。なお何の成果もなかった模様。調査結果は非公開、全数調査の分析も十分に行われていないということで、会計監査院もその点について特に指摘している。北からチェックしていったとして南の調査終わる頃には北の価格変わってるやろ。ガソスタの会社の本部に問い合わせるだけで終わらんか？ガソリンスタンドの8割近くは1つの会社が1店舗しか運営してないからあんまり手間暇は変わらん。これガソスタにサイトに各店のガソリン価格表示義務付けとかで済ませられないの？ツイッターでエゴサした方が安く済みそう。ば、みたいな調査だな。無駄金すぎる、55。GS のデータ抽出して、でいいやろ。ほんこれ。このサイト見て更新日古いやつだけ調査すらええ。こんな無駄なこと何個も何個もやっといて増税するのほんまに舐めとる。そもそも補助金を出すのではなく、減税やトリガー条項の凍結解除という形にしていればこの調査も必要なかった。議員からもそう憤る声が上がっている。ワオなら1億でやってあげるのにな。Google ストリートビューで8割くらいの店は済ませられそう。頭悪そう。楽な商売ってあるもんやな。ウェザーニュース方式でいいな。気象情報会社ウェザーニュースのアプリには利用者が現在地の天気を報告するシステムがある。集まった情報が反映され、より精度の高い情報が届けられるのだ。同じような方法にすれば長期的な運用が可能なので、ガソリン価格調査にぴったりなのではないだろうか。それをまた下請けに50億で投げるんやろ？知っとるで。まずは子会社やからやそこから調査会社に投げて派遣に投げるんや。何時受けまで行くんやろな。60億もかかるのすごくね。60億やで。そら2万店舗が対象だから金かかるやろ。1店舗あたり30万円やな。お電話するだけなのに。60億って実感は感覚やけど。こうやって1店舗あたりの値段書かれるとガチでドン引きレベルやな。1店舗に電話して値段聞くだけで30万もらえるなんていい仕事や。こんなもんガソリンスタンドに値段報告義務でも作り合えたんちゃうか？1億円ぐらいで余裕で報告システムとサーバー作って数十年運用する資金になるやろ。補助金出してるんだからそれくらいやらせることできそうよな。補助金出されてるのは元売りだからガソリンスタンドは関係ないぞ。国が燃料元売りに補助金を支給し、元売りはその分価格を下げてガソリンスタンド等に販売する。現行の補助金制度はそういう仕組みになっているため、販売業者がお金を使えるわけではない。しかしそれだけ資金があるならスレミンが言うようなシステム開発費用も捻出できそうだ。身内にさらされたの草なんだ。こういう無駄なことに金や人をかけて着実に衰退してるのおもろすぎだろこの国。こうやって広告代理店にお小遣いアゲントメディア使ってぶっ叩かれるんやろ資本ま絶望感あるな。1億でもやりたい個人がいてより正確な数値出してそう。こんなもん1000万でもやれるわな。たかが2万点に電話かけるだけやし電話1本500円って考えたら余裕で成り立つわ。そうやって考えると電話1本30万円で60億ってほんますごい額やな。なんで広告代理店が調査まで受注しとん。小笠原まで行くのとかくっそ大変やん。ちゃんとした価格報告しないと補助金やめるわ。こっちも無作為で店舗調査してるからもし虚偽だったら営業停止な。これでいいんやないの？補助金受けてるのは元売りだからガソリンスタンドは補助金停止されても関係ないぞ。よくわからんが SNS 使ったら早く安くできんかね？ツイッター民使って初登録のガソスタなら500円分のクオカ贈呈とかやったらすぐ終わりそうや。チェックした結果、よくわかりませんでした。62億。チェックした結果チェックする必要はありませんでした。でも続けます。62億無駄遣い。っていう記事なのに。なんで調査報告方法構築に自信に気が大量発生してしまうのか。全数チェックした結果、1割チェックと有効数字5桁で同じでした。いや、62億かけて市場調査で良いことが分かった。元から行われていた価格調査と今回の調査との相関関数は、1.0 がぴったり一致するところ 0.98 から 0.99 になったという、今までの10倍の店舗を対象に調査したがほぼ同じでしたという結果だ。ぼったくりなら客来ないだけだから調べる必要ないわな。こんなん全国の公務員に外回りのついでにガソスタの前通って値段メモしてこいって言うだけちゃうんか。地域の事業者団体なんかにやらせた方が早くて安い気がする。でも電話調査だと現地の美味しいもの食べたりできないよね。次は先ほど話題にも上がった EV についてのスレを見ていこう。ガソリン車よりエコだとされているものの、まだまだ普及しているとは言えない。使い勝手などについても賛否あるが、スレ民はどう考えているのだろうか。電気自動車の充電台、電気料金の高騰で値上げ相次ぐ、急速充電器を多用するとガソリン以上に、
この記事では、EV の割安感が電気料金の高騰により薄れつつあると書かれている。自宅の充電器を使用するならまだしも、街中にある急速充電器を多用すると充電代がガソリン車の給油代を上回るケースが多いとのこと。金のために EV 買ったのか？ケチくさいこと言うなよ。一般的に EV やハイブリッド車はガソリン車より高価だ。同じ車格で比較しても約 1.5 倍ぐらいになっている場合が多い。ただ、エコカー補助金を利用すると少し安く購入できるほか、エコカー減税の制度により新規登録時と初回の車検時に免税される。EV は環境に良いんだから、しょうがない。意識高い系向けの商品なんだからコストなんて気にするなよ。実際はバッテリーの処理やら作るのにガソリン車より有害物質排出するから、本当にエコを考えてるならバッテリーが完全にへたって充電できなくなるまで使わないと意味ない。EV は走行時には二酸化炭素を排出しないが、製造時の排出量はガソリン車より多くなる場合がある。また、製造に必要な資源は水質汚染、土壌汚染などの問題も抱えている。このあたりのことは今後見直され改善していくこともあるかもしれない。トータルでどちらが環境に優しいかは車の使い方や充電の仕方にもよる。ガソリンは税金で抑えてるインチキ値段だろ。ガソリンは二重課税してるけどな。ガソリンリッターあたり60円税金付加した上で20円補助金。差し引き40円税金かかってるだろ。補助金は借金の後払いに積み立てされるから長い目で見ると税収減らない。ガソリン税停止は税収減る。なので維持でも暫定税率ですら継続させてる。補助金とガソリン税減税の税収については様々な情報があり、本当のところは断言できない。何にせよ、減税という形にしたくないのは何らかの事情があるのだろう。もう馬で移動するしかないな。その前にゴム動力自動車だな。世界に先駆けて日本ならできる。人力でゴムを巻くのは大変だから牛馬でも使うか。馬はメタンガス出さないの？餌代高いだろ。そら通常は自宅でソーラー、パネル併用してエコだろ。自宅にソーラー発電システムを入れると電気自動車が欲しくなるみたいね。二代目に。プリウスって半年に一回ぐらいしか給油しないらしいね。そんな走行距離だと燃費悪くなるぞ。純ガソリン車の方がコスパがいい。通過自転車で十分だろ。トヨタ自動車のプリウスは、発進時には電気を使い、しばらく走るとガソリン走行に切り替わる。給油が極端に少ないということは止まったり発進したりが多く、街中でちょっと乗るような使い方なのではないかと想像する。日本で一番売れているのは軽自動車。理由は購入費、維持費が安いから。軽より高くなったら安い EV は全滅だな。鈴木あたりが勝ち組か？軽自動車は薄利多売だから厳しいんじゃね？勝ち組はホンダだと思う。ホンダはその軽で普通車が売れなくなって苦しくなってる。フィットじゃなくて Nボックス でいいやってなってるから。その Nボックス も2030年の燃費規制で販売できなくなるんだよな。世界情勢不安定だと先が見えないな。空が飛べたらいいのに。なぜ人間には羽がないんだ。馬並みの脚力でも良いぞ。人間に羽があったら手がないんだぞ。どっちが便利だ？コウモリ、え？レッドブルの目。日系にも見限られた EV オワコン。日系の広告主は日本の大手自動車会社だからそりゃ忖度するよね。EV の中古投げ売りらしいな。企業が社会貢献のために EV 普及目指して無料で充電させてたのが終了して小じき組は EV 撤退だろ。月額で料金を払えば何回でも充電できるプランがあったのだがそれも終了。実質大幅な値上げとなり頭を抱えたユーザーも多いようだ。充電設備の状況は EV の普及に大きな影響を及ぼす。どのエネルギーにも言えることではあるが電気は一番高級なエネルギーだからな。当たり前、自然エネルギーという語以外は全て何かを燃やして作るわけだわ。こんな世界情勢でオール電化とか EV は実行へ。これな、電気舐められすぎだよな。単一エネルギーに依存するのはいろんな意味で危険なんだよな。手段は多ければ多いほど良い。EV は家で充電小さな電池でご近所用が最適解だろ。EV はまだ早いよ。次世代燃料電池出来上がらないと。それでもまだ早いかも。まだハイブリッド。ハイブリッドがコスパも信頼も最強なのに。バカなん。屋根にパネルはあってのものやろ。最近のは変換効率が上がってるしその分で電気代を抑えたら設置費用くらいすぐ回収できるで。設置費用回収は再エネ賦課金で補填してるから可能なだけ。もしそれをやめたら、粗電源のエネルギーなんて役にも立たない。お昼にてめえの電気だけでやってろって代物。10年前から来たの？もともと産油国アンチで作られたものだし。今日テスラが小売店の無料充電のとこに夕方まで止めてせこいけど電池タダにしてたけどね。一回の急速満充電で電気代1ヶ月分の半分くらいとかぼったくりすぎじゃね？金のために EV 買うやつはいないだろ。見栄を張り切れなくなった人かな？急速充電はバッテリー寿命を縮める。高出力、
短時間で充電できることが利点の急速充電だが、普通充電に比べ発熱などによるバッテリーへの負担が大きい。そのため常に最大出力で充電されるわけではなく、車種に合わせて自動で制御されるようになっている。地球温暖化対策だろ。頑張れよ。HV がベストか？そう思う。PHV まだ高いし。コンセントから給電して走れば良いじゃない。ケーブル巻き取るの大変だけど。エヴァンゲリオン。金じゃねえんだよ、大事は環境な。バカなのか。急速充電器の 50kW 級が設置し込めて300万程度。VW が去年から日本に導入している 150kW 級が2000万程度。これを8年から10年で交換。そら急速充電器は充電料金上げないと元取れませんわ。無理ゲーやな。ガソリン代が高いから EV に変えて電気代が安く済んで大満足してるって人が近くにいるわけだが、それは下取り価格は廃車費用までを考慮したトータルで計算しないと EV が得かどうかわからんね。経済的に得かどうかも環境に優しいかどうかも車の使い方や車種により違ってくるので難しいところだ。トヨタと中東を弱らしたい欧米と中華がマスを使って EV 推進したけど負けそうになってて草。中国じゃガソリン車満タンにするのに5から6000円ぐらい。ところが EV を満タンにするのは500円で済むそうだ。燃料費10倍違う上にガソリン車より安い EV や、ほぼ同額の EV が出てきて合理的な金銭感覚の人間は次々に EV を購入しているそうだな。中国は火力発電に使う石炭資源が豊富なため、電気代が安いのだ。売れて困ってるという。貼られている動画には、中国の道路で EV の充電待ちのため車が行列を作っている様子が映っている。タクシードライバーはあまりに充電待ちの時間が長く仕事にならないようだ。東北の地域では充電設備の普及が十分ではなく、供給が追いついていない。EV は実用性がないな。日産 EV なら日産のディーラーで充電すれば安上がりだろ。自宅に 200V 電源設置するとか。EV は売る頃にはバッテリーいってて無価値なんだろ。コスパ悪すぎね。EV よりハイブリッドトリーマダにガソリン車が一番コスパいいからな。車にも原発。脱原発にも使える5000キザ支援市場と言われた新ラタービンはどうなった？完全 EV の話で開発やめたのか。原発にぐらい使えないものかね。ただの投資詐欺だろあれ。熱効率 80% 超えとかバカも休み休み言えと。EV をメインカーとして買ってる人は西野昭弘のオンラインサロンの会員とかやってそうなイメージ。EV 車買えるのなんて金持ちばかりだからそんな小金気にしないだろ。ガソリン税払わないくせに道路の真ん中走るな。遠慮がちに路肩を走れ。いいんじゃないの？どうせ EV 買うのなんてほとんどが富裕層だし。環境意識がコストを上回る人のものだろうしな。まだ電気うなぎ利用できないのか。環境面でも HV と変わらんし本当に不便なだけの語だな。EV に夢見るのは通過儀礼。日本も10年前通った道。それだけじゃなくて、ちゃんと EV 車にもガソリン税を払わせるようにしろよ。逆に言うと家で充電ならガソリン代を下回ってるわけだからシティコミューターとして使う分には問題ないわな。最初の間は5しか出てこないのが電化製品あるある。バージョン3ぐらいになってようやく一般に普及しても良いレベルになる。すぐに飛びつくと痛い目に遭うんだよな。リーフ出て10年以上経ってるんですけどいつまでが最初なんですかね。ランニングコストも高いわ。リセールバリューは5だわ。 EV 乗りは人間ができてるな。まあね、みんな電気に偏ったらさリスクが出てくるじゃん。電力不足になれば価格もさらに爆上がりするだろうし、オール電化とかさ EV とかさ、分散というメリットを考えないといけないよね。こういうのも利権絡みなんだろうね。ソーラーパネルの充電器としての EV。 スマホのバッテリーだって目に見えて劣化してくだろ。車なんて無理無理。科学が進歩して不便になるとは思いもしなかった。インフラ整うまでいいパワーでいいわ。増えふけど踊らず。世界中で売れてないんだから仕方ない。実航続距離で1200キロくらいは欲しいところだね。 EV は軽自動車を本気で世界に売り込めば EV など消し飛ぶ勢いで売れるぞ。そもそも一番環境に優しいはずだし。小型で軽いため一般的に普通車より燃費が良いと言われる軽自動車。日本だと車体価格が安い上税制度的にも優遇されている。国内では人気だが海外にはあまり輸出されていない。軽自動車という規格は日本でしか対応しておらず海外で乗ってもあまり恩恵がないのだという。富豪の社会貢献の乗り物ってことでいいじゃん。庶民はガソリンでいい。急速充電のステーションって電気代の基本料金だけでもえぐいらしい。設備投資もハードル高いし今みたいに採算度外視でやってたら持たないわな。大電力を一気に流せる施設を作るには大電力に耐える送電線も必要で高コスト。家で充電すればいいじゃない。マウント専用テスラと街の利用者くらい買ってるのはバカでしょ。ハイブリッドが最適解。
去年の今頃にスイスがやった利用制限とかが対策になるのかな。これは2022年12月の記事。ヨーロッパでは電力不足による停電リスクへの備えが進んでいるという内容が書かれている。各国が様々な対策をする中、スイスでは絶対に必要な移動以外の EV 利用の制限も行っているようだ。地球環境のための EV 化だろ。高くてもバカは我慢、搾取するしかないんだよ。やはりヨタのパラレルハイブリッドと燃料電池が最強だわな。水素使う方が圧倒的にええやん。発電も化石燃料使ってんだから。なんで電気にこだわるんだ？そんな都合よくエネルギー効率のいいもんなんて生まれねえんだよ。実用性がガソリン車より劣ってて手間もかかるくせに安くもない。今んとこ金持ちのおもちゃって印象。いつになったら安くなるんだろうね。庶民にとって大切なのはお題目ではなくてコストパフォーマンスなわけだが。EV は大容量バッテリーがどう頑張っても安くするのは難しい。大量普及させようとすると素材資源が枯渇する。バッテリーのブレイクスルーが来ない限り無理だよな。つうか、家庭用蓄電池の容量に対しての価格を見てると、EV 車は高いと言われる現状ですら、無理して価格を抑えてないか？と思えてしまう。10年で価格は10分の1、エネルギー密度は8倍になってるぞ。いい加減現実を見ろよ。LFP 電池の主力化でレアメタルも不要になってるし、ナトリウムなんか安価で無尽蔵だぞ。あんな部品数少ない EV がなんで高いんだって話だよな。お前ミニ四駆だって500円ぐらいだろ。そもそも EV は部品少ない説って、ガソリンエンジンは分解して部品1万点とか数えるくせに、EV の大容量バッテリーは全体で部品1つとかいうデタラメな数え方して、部品少ないとか言い張ってるよね。現実には EV は大容量バッテリーが部品数多くて高コストだから安くならない。だから普通サイズの EV は安くなんかなんねえって。貧乏人は半人前の、そみてえな EV しか乗れねえ時代がもうすぐ。まあリニアが一本走るだけで電力が全然足りなくなるから EV には回せないだろうな。火力発電して充電、アホだろ。そらそうよ。ハイブリッド車にしとけよ。そもそも EV には1ミリもお得感ねえし無駄に高いんだよ。車体50万で良いだろ。お得感あるのは軽だよ。最近高いけど。充電代高くなっても環境とか言って EV 進めたり乗ってる人は次も当然 EV だよな。比較してトータルで対して環境のためにはなってないと思う人だけガソリンでよくね。そら急速充電器設置してるところからしたら高く取らないと維持できんだろうしな。じゃあガソリンエンジンで発電してモーターで走ればいいじゃない。もともと EV の発想自体は昔からあったけど、割に合わんってことで生まれたのがハイブリッドシステムなんだよな。つまり、BEV って火力発電をなくさない限り、ただの対価でしかない代物なのよね。EV に頼る画期的なバッテリーが開発されたら EV どころではない気もするけどな。多分送電線が廃止されプロパンガスみたいに工場で充電して配送される電気になるのでは。どういう配電システムになるかはわからんけど、その前に今ある EV がまとめてゴミになるけどな。そんなのすげえ非効率じゃん。けど EV に頼るバッテリーがあるんだから配送の方が効率的ではないかな。ガソリン税等は年間2兆円超の税収が見込まれている。EV 車が増えると補填に別に増税しなくてはならなくなる。日本は EV シフトを先延ばししたいんだな。変動が少ない原発推進しろよ。太陽光がいくら安くなっても夜と天気による変動大きすぎで安定的なのが必要。安定的なものうち、火力ダメなら残るの原発くらいだろ。今開発が進んでいる新型の原発は従来のものより安全性が高く、効率よく発電できるという。もし完成したら、いろいろな場面で電力化が加速するようなこともあるのだろうか。三菱の充電カードなら家で充電するより安かったりするぞ。三菱自動車には充電器がお得な値段で利用できる充電カードというサービスがある。このように自分に合った利用方法を調べてみるのもいいだろう。電気代しか自家じゃない。使い勝手が悪いからだろ。EV って本当にエコなのか？ソーラーパネル乗っけて自家発電しながら走行するならエコだと思うけど。これが完全にできるまで EV 禁止にしてもいいよな。まあ脱炭素社会に向けて頑張ってくれたまえ。日本の寒冷地なんか EV は向かなすぎだろ。すれないでも賛否あった EV だが、これから技術が進み状況が変わる可能性もある。とはいえ購入に踏み切るにはまだハードルが高そうだ。最後までご視聴いただきありがとうございます。ガソリン関連のニュースについて皆さんはどう感じましたか？ぜひコメントで教えてください。そして動画の感想もコメントいただけると嬉しいです。この動画が気に入っていただけましたらチャンネル登録と高評価ボタンもお願いします。